純也21歳、14試合。2割3分1厘1本4打点、OPS1615、これ。普通に足として体勢できそう。散々振られた秋山よりよっぽど打撃センスある。ネオイカやろ。そういうのは野手専念で OPS1600 超えてからええ。純粋な方であっとるか。登板日以外もスタメンはなしにしても代打で出場する 1.5 投球やらせるべき。CS 横浜戦でエスコバーから打ってたのセンスしか感じへんかったわ。秋山にしてもなんで二投球させへんのや。実際やらせてみたら投球は悪化して、打撃もスタメン野手以下のゴミに終わるのがオチ。秋山は守備走塁ダメで本人が投手やりたい派だったからな。秋山は足が遅いのと守備がいまいちだから投手しかできないと自分で言ってたな。デイブに内角打ちの天才って言われてた。インさばきはほんまうまい。去年のこの時期は野手転向しろって言われてたな。ワイも言ってたけど。高橋奎二から打ったホームランとエスコバーから打ったツーベースはエグいわ。板野ウッドから打ったホームラン完璧やったな。この前のエスコバーから打った打球も凄まじかったな。神宮なら間違いなく入ってた。荒井みたいなフォロースルーやな。外野守備めっちゃうまいらしいな。ガチで二刀流始めねえかな。陽川とかよりよっぽど怖いわ。令和版遠山か西遠山できるかもな。西で。吉見よりすごいんか。いくら甲子園でも OPS1700 はないと二刀流失格やで。阪神の若手打者で一番ストレートに強い気がするわ。高橋からのホームランもエスコバーからのツーベースも150超えの速球やし、あれをつまらずに引っ張り込めるやつがおらんのよ。糸原。エゴシとか見てると、やっぱ才能ってあるような投手ですらこれくらい打てるのに。でも秋山みたいに名言でホームラン打てるかって言われたら無理やろ。高校時代から打つ方も評判やったな。中国四国ナンバーワンのピッチャーは西純也です。中国四国ナンバーワンのバッターは西純也です。野手転向は無理だろ。これは投手だから厳しいコース攻められたりしないからこそ残せる数字。それでもすごいけど。週1でも打線強くなるならええやろ。